こんにちは。皆さん、剣道を知っていますか？剣道はやることができるという意味です。私は日本語のクラスで剣道を知りました。今日は皆さんに私ができたこととまだできていないことをお話しします。私は日本語のクラスで剣道を聞いたとき、剣道が何なのか分かりませんでした。でも、日本語の勉強を始めて、剣道は目標を立てて、それを達成するためにあると分かりました。クラスでは勉強する前に今日の目標を立てます。それから最後に剣道のチェックをします。その時、自分がどのくらいできたか分かります。分からなかったら家でもう一度復習します。私は日本語のクラス以外でも剣道の目標を立てました。一つ目は去年のスピーチ大会の能力で優勝することでした。私は毎日一生懸命練習しました。そして一つ目の目標が達成できました。二つ目はラオス国立大学に入ることでした。試験のために一生懸命勉強して問題がわからなかったら先生や友達に聞きました。私はこの目標も達成できました。そして今まだあと3つの目標があります。1つ目は今年のスピーチ大会でも優勝することです。2つ目は日本に留学することです。3つ目は日本の会社で働くことです。この3つの目標を達成するために今一生懸命勉強しなければなりません。私は日本語の日常のクラスから自分の勉強の目標、そして人生の目標が分かりました。剣道は私の生活に規則を作ってくれます。例えば毎日何をするか、そしてどうやって達成するかを考えます。それからどのくらい達成したかチェックします。皆